ヘルギーの晩御飯。はい、皆さんこんばんは。テルジーチャンネルのテルです。今日のジーの、ジー飯は味フライでございます。さらに酢物ですね。きゅうりとわかめとちりめんじゃこの酢の物でございます。夏はこういうのがいいですね。はい、そしてキムチ漬けでございます。これは皆さんも大好きですよね。はい、それと今日は白ご飯をいただきたいと思います。はい、では今日はこれでいただきたいと思います。いただきます。はい、じゃあまず、アジフライ、これはちょっと醤油をね、キャベツがありますので、キャベツの千切りがいっぱいありますので醤油をかけてね、まあこれぐらいでいいでしょうか。お客さんどうでしょうか。お客さん、じゃあまずこのキャベツの千切りをね、醤油をかけましたので、本当はこれにマヨネーズとかね、のせたらいいのかもしれんけど、マヨネーズはカロリー高いからね、ちょっと今日は醤油だけにしときます。キャベツいただきます。うん、シャキシャキしてね、美味しいですよ。うん、では肝心のアジフライをね、ちょっと一口食べてみます。うん、うまいなこれは。ありませんな。キムチご飯の上に乗っけます。相変わらずいい味しております。うん、ではこの酢の物をね、きゅうりとわかめとちりめんじゃこの酢の物あえ物食べてみます。うん、うん、うん、とっても爽やかでございます。はい、
キムチもね、なかなかいい味でございますが、そういえばね、交換も梅雨入りはしてるんですよ。ただ曇ってはいますね。で、雨がなかなかね、まとまった雨が降らないってことでね、なんかさっき畑の方を見に行ったらね、まだ田植えできないっていうとこもありましたよ。天気予報じゃね、雨マークに全部なってるんですよ。雨マークにはなってますけども、なかなか小さな雨しか降らない。大雨は降らない。降っても小雨、よく降って小雨、それも時々、どうかしたら霧雨、これを春雨というのでしょうか。春雨じゃ濡れていこうって言いますからね、まあ大した雨じゃないんですよね、濡れていくぐらいだから。そういうわけでね、今日はアジフライがとっても美味しいですということでね、はい、まあ短いですが今日の B さんの B 飯でございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイ。 Ah!